今日は大葉おにぎりを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、大葉おにぎりを作っていきたいと思います。こちらですね、ご飯に味付けをして大葉を加えるだけなのですごく簡単に作れます。さらにですね、今回はそのおにぎりのアレンジレシピを2種類ご紹介していきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。ご飯、大葉、白ごま、お味噌、お醤油、みりん、鶏ガラスープの素、ごま油。今回はこちらの材料で作っていきます。まずですね、ご飯なんですが、今回 400g 使っていきます。1合だとね、約 330g なので、1合ちょっとぐらいですね、そのぐらいの量になります。もし1合で作りたい場合は、味の濃さを調整して、さらに大葉はですね、6枚ぐらいにしていただくといいかなと思います。そして今回の味のポイントはお味噌ですね。お味噌を加えていただくことで、コクが出てとても味わい深い美味しい仕上がりになります。今回使ってるお味噌はですね、だし入りの合わせ味噌になります。お味噌もね、お好みがあると思うんですが、おすすめはだし入りの合わせ味噌です。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。では早速作っていきます。まず大葉ですね。こちらを一度水洗いしてください。はい。で、水洗いしたらペーパーの上に乗せてしっかりね、水分を拭き取りましょう。はい、上からペーパーをかぶせて水分を拭き取ります。拭き取ったら、あとはね、この茎の付け根を合わせてください。そして茎の部分を切り落とします。続いてこちらを手前からくるくる巻いてください。そして半分に切って切り口を合わせて、そして千切りにしていきましょう。大葉はね、このように切ってください。ちょっとね、このようにパラつかせておきましょう。はい、OK です。続いてご飯に使うタレを合わせていきます。1個ずつ入れていただいてもいいんですが、ただね、ムラができやすいので、まずタレを全部合わせていきます。最初にみりん、そして鶏ガラスープの素を加えてください。みりんはですね、アルコールがあるので、一度こちらを電子レンジで加熱してアルコールを飛ばします。電子レンジ 600W で30秒加熱してください。はい、OK です。これで鶏ガラスープの素も溶けてれば OK です。そうしましたら続いてここにお醤油、そしてお味噌を加えてください。これで一度ね、お味噌がね、ダマにならないようにしっかり混ぜていきましょう。はい、これで OK です。あとはここにごま油を加えます。そしてよく混ぜてください。タレはこれで OK です。それではご飯を用意してください。こちらボウルに入れます。広げていただいて、まずこのご飯に味付けします。先ほど混ぜた調味料を回しかけてください。そして手早くよく混ぜましょう。混ぜムラがないようにね、きちんと混ぜてください。この時に大葉をね、一緒に入れてしまうと大葉から水分が出てきてしまうので、大葉はね、後から加えるようにしてください。まずね、味を全体になじませます。はい、このようになじませてください。そしたらここに白ごまと、あとは大葉を加えます。大葉はね、軽く手でパラつかせて、そしてさっと混ぜてください。ふんわり混ぜるイメージですね。大葉が塊にならないように混ぜてください。はい、これで OK です。このように大葉がね、まばらになるように混ぜてください。それでは握っていきます。今回はね、こちら100円ショップに売っているおにぎりをきれいに握れる便利グッズを使っていきます。こちらをね、もしあればね、使ってみてください。まずこちら内側を水で濡らしてください。そしてご飯を詰めます。だいたい1つ 100g ぐらいですね。そして蓋をしてギュッと押さえつけましょう。はい、こんな感じです。このようにね、とても美味しそうに仕上がりました。それではね、残りも同じように握っていきます。
はい、握り終わりました。今回はね、全部で4個分になります。こちらは目安にしてみてください。それではね、今からこちらを使った簡単なアレンジを2つご紹介していきます。まず1つは卵をね、コーティングして焼くバージョン。あとはスライスチーズを使って焼きおにぎりにしていくバージョン。こちらの2つをご紹介していきます。ではまず卵バージョンですね。卵を割って、そして溶きほぐします。そしてこちらおにぎりをですね、もう一度しっかりめに握り直してください。ちょっとね、焼く時は崩れやすいので、しっかりめにね、握るようにしてください。はい、このように握ります。そしたらこちらの卵液に浸しましょう。たっぷりね、浸してください。はい、こんな感じです。そしてもう一つも同じようにしっかり握り直します。はい、そして卵液に浸しましょう。こちら側はね、さらにチーズ味にしたいと思います。はい、このように卵液に浸してください。それでは今からこちらを焼いていきます。ではまずフライパンに何でも大丈夫です。油を敷きます。今回はごま油を敷いていきます。そして火にかけましょう。で、油をね、フライパン全体に伸ばします。30秒ほど一度温めてください。火加減は中火です。はい、で30秒ほど経ったらおにぎりを置きます。よいしょ。そしてこのまま焼き色がつくまで焼いていきましょう。はい、でいい感じに焼き色がついたら裏返します。ほい。その時ね、やけどしないように注意してください。片面もね、焼き色をつけていきましょう。はい、で片面もね、焼き色がついたら今度は側面を焼いていきます。はい、でまた焼き色がついたら転がします。はい、でまた転がします。全面ね、しっかり焼いてください。はい、で全体が焼けたら一度火を止めて、1個はね、これで完成です。このようにとても美味しそうに仕上がりました。それではもう1個の方ですね。こちらはもう一度倒してチーズをこの上に乗せます。乗せたらですね、火にかけて火加減弱火です。そして蓋をして一度チーズが溶けるまで焼いてください。はい、今ね1分ぐらい経ちました。こんな感じでね、チーズが溶けてきたらちょっとね、おにぎりにチーズをくっつけて、こちら裏返します。よいしょ。このチーズをね、おにぎりにくっつけます。そして片面はね、蓋を開けたまま焼いていきます。このね、だんだんチーズが広がってくるので、そしたらおにぎりにこうやって沿わせるように焼いてください。焼き色がね、つくまで焼いていきましょう。はい、でチーズがね、このように広がってこなくなって焼き色がついたら裏返します。よいしょ。こんな感じです。このように美味しそうに焼き色がつきました。そしたら続いてね、側面もチーズがくっついてるので側面も焼いていきます。はい、でまた転がしましょう。また転がします。はい、OK です。このようにね、全体に焼き色がつくまで焼いてみてください。卵チーズ味はこれで完成です。はい、これで大葉おにぎりの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにね、大葉がたっぷりで美味しそうに仕上がってます。そしてこちらがアレンジバージョンです。こちらは卵を浸して焼いたもの、そしてこちらはプラスチーズと一緒に焼いたものになります。こちらもね、とても美味しいのでぜひ合わせて作ってみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では手づかみで失礼します。いただきます。大葉がたっぷり入っててすごく美味しいです。大葉の風味がしっかり出てるのでさっぱりとした仕上がりになってます。では続いてアレンジバージョンもいただきます。まずは卵だけのものですね。いただきます。卵がコーティングされることによって味がね、すごくまろやかになります。さらにね、焼き色もついてるので香ばしいですね。ではこちらチーズバージョンもいただきます。このチーズとコクとあとは香ばしさがあってすごく美味しいです。大葉とも相性抜群です。はい、ということ
ことで今日も美味しく仕上がりました。今回の大葉おにぎりのポイントです。まず今回大葉おにぎりということで大葉をたっぷり入れました。この入れる具合はね、お好みで調整していただいても OK です。そして今回ですね、味噌を少し加えてます。お味噌をちょっと入れていただくとコクと旨味が出てとても美味しい仕上がりになります。今回私が使ってるのはだし入りの合わせ味噌なんですが、こちらお好みのものを入れていただいてもいいんですが、ぜひねだし入りの合わせ味噌を使ってみてください。そしてご飯とね合わせる時なんですが、まずはじめにタレの調味料を全部混ぜ合わせてください。1個ずつ入れるとねちょっと味のムラが出る時があるので、きちんとタレを混ぜ合わせてからご飯に回しかけるようにしてください。みりんに関しましては少しアルコールがあるので、電子レンジで軽く加熱してアルコールを飛ばしてください。そして続いて大葉に関してなんですが、大葉は水洗いしてしっかり水分を拭き取ってから千切りにします。そして入れるタイミングなんですが、おにぎりのタレとね一緒に入れてしまうと大葉から水分が出てしまったりしますので、しっかりねご飯とタレを合わせてから大葉を加えて、そしてふわっと混ぜるようにしてください。あとはねもうおにぎりにするだけなのですごく簡単です。そして今回アレンジレシピをね2つご紹介しました。卵を絡めてね焼いただけなんですが、味わいがまたガラッと変わってすごく美味しいので、ぜひこちらも合わせて作ってみてください。今回はですね4個分なんですが、倍量で作りたい場合は他の調味料も倍量で作ってみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は大葉おにぎりを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。